こんにちは、りょうと申します。趣味でバイオリンを弾いているものです。全くの未経験者がゼロから始めて1万時間練習したらどこまで上達できるか実験しています。2020年8月21日に練習を始めて合計1000時間練習してきました。この動画では1000時間に至るまでの過程や現在の心境などについて話します。見ている通り音声のみの動画となっておりますので、ぜひ聞き流しようとしてお使いいただければと思います。今は2021年の8月18日です。昨日ですね、8月17日をもって合計練習時間が1000時間になりました。はい、ギリギリ1年経たずにいけましたね。はい、今回はそれについて話をします。簡単に目次です。まずはじめに、練習時間の遷移について話をします。どこからどこまでの段階でこのぐらい練習してきましたっていうお話です。それから練習した曲のお話をして、時系列順にこの期間、この期間っていうのは実は、この動画初めて見てくださってる人のために言いますと、200時間ごとにこんな感じの振り返り動画を出しておりまして、前回は800時間の時に作りました。よかったらそれを見てほしいんですが、800時間から1000時間に至るまでこの200時間練習してきた期間の中であったイベント、こちらも時系列順にいくつかお話をして、最後にその他今、残しておきたいこと、1、2、3個あるのかな、まあ、どんな練習内容をしてるかと、あと発表会まであと1ヶ月ですっていう話とコンクールについてのお話、この辺をしたいと思います。はい、では早速練習時間についてですね。前回800時間に到達したのが2021年5月28日でした。この時点でバイオリン始めてからの期間は279日で、今回2021年8月17日で晴れて1000時間ぴったりいきました。これはバイオリンを始めてから360日でした。あと5日でちょうど1年となります。はい、これもしかしたらちょっと曜日ずれちゃってるかもしれないですけど、まあそんなもんです。でと、この期間の練習時間ですね、つまり800時間から1000時間に至るまで1日どのぐらい練習していたかと言いますと、2.4 時間程度でした。かなり減りました。前回800時間に到達するまで、600時間から800時間の100時間の時は1日3.3時間ぐらい練習ができていたので、ちょっと減っちゃいました。はい、この期間はね、サボった自覚があります、すごく。はい、何やかんや言って結構サボってしまったのだとね、まあ早速言い訳で申し訳ないですけど、結構仕事が忙しい期間になりました。ちょっとね、いろいろ変わったことがあったりして、忙しくなったりして、まあちょっと減っちゃったかなという感じです。まあね、時間が全てではないですけど、まあ、一応ね、1万時間やりますと、10年で1万時間やるっていうのを1個目標に掲げてるので、1年で1000時間これは切らないようにしたいので、まあ、1日平均3時間ぐらいには行きたいかなっていう思いがあります。なので次回、また200時間経った時、1200時間になった時には1日の練習時間の平均3時間ぐらいまでは回復できたらいいなっていうふうに思っています。時間については以上です。次に練習した曲について話をします。これまた、800時間から1000時間に至るまでの過程で練習してきた曲についてお話をします。あ、ちなみに私が喋る内容のなんかまとめ的なものを概要欄に貼っておきますので、まあ、そちら見ていただいたらこれまでの話もさらっとおさらいできるかと思います。今回1000時間に至るまでは、もともとは私は新しいバイオリン教本っていう教本を進めていたんですが、前回800時間時点でですね、こちらを完全にストップしました。しばらくは、基礎の練習を徹底するという、ね、修行編に突入したということで、教本の練習を一旦ストップして、基礎的なエチュードとかそういったものの練習をやってきました。で、今回はなので新しいバイオリン教本は一切進んでないです。今回やったのはカイザー、これエチュードですね、カイザー練習曲の12番までやりました。前回の時点で6番まで終わっていて、今回はさらに6個進めて12番までいきました。ちなみにこのカイザーっていう練習曲集は全部で36曲あって、巻が3つに分かれてます。1巻12曲ずつで全3巻、それで36曲なので1巻分は終わったという感じです。なので今は2巻の練習、13番の練習を始めています。それからオノアンナ音階教本、こちらも前回から引き続きやっておりまして、今9ページまで来ました。
ちらでもあんまり進んでないんですけど、まあ毎日やってます。音階ね、大事だなっていうことに気がつきまして毎日やっております。それから、これは今回からスタートしたシュラディックっていう練習曲集ですね。これもいわゆるエチュード的なもので、ひたすらこれはね、こう左手を鍛えるような感じの曲というか練習曲がずらっと入ってるものなんですが、こちらは今3番まで進みました。今回スタート1からスタートして3番まで来ました。それから、こちらは引き続きなんですが、白日、これは来月にある9月にある発表会のために練習している曲で、引き続き練習をしております。白日に関してはそうですね、アンプがそろそろ完了かなっていう感じです。なのであと残り1ヶ月間はもうひたすら引き込んでちょっとでも完成度を上げられればなといったところでございます。練習した曲については以上です。次に時系列順のイベント、この間何があったかと言いますとですね、いろいろね、ごめんなさい、なかったんです今回今回ね、淡々と練習をした。そしてイベントは何もなかったんで、ちょっと無理やりなこと結構あるんですが、ちょっとご勘弁ください。1,2,3,4,5、一応6個取り上げてるんですが、1個目、2021年6月2日、シュラディックの練習を始めました。これはさっき言った練習曲集ですね。はい、こちらを始めたのが6月2日でした。それから、2021年6月17日、この日でバイオリンを始めてから300日になりました。そうね、今からちょうど60日前か。はい、300日になったっていう、まあそれだけなんですけど、ちなみに300日になった時点でちょっとそれまでを振り返る動画みたいなやつ作ったので概要欄に貼っておきますので、まだ見たことない方いらっしゃったらぜひ見てください。次、その翌日かな、2021年6月18日5分間休憩を始めました。これ何のことかと言いますと、なんで毎日頑張って練習してるわけですが、少しでもね、こう早くというか効率的に上達したいなっていう下心がありまして、なんかいい方法ないかなと思っていたら、ネットで見つけたものなんですけど、なんかこう頻繁にこまめな休憩を入れるといいよっていうのを見ましてすいません、ちょっとざっくりした説明になっちゃうんですけど、まあ練習ねして、なんかよく寝て次の日になるとこう脳に入れた情報が整理されて、こう物事が上達したりするって話があるっていうのを聞いたことある方がいると思うんですけど、これをこう日中、特に睡眠って形じゃなくて日中にちょこちょこの休憩を入れるのもなかなかいいぞという記事を見つけまして、なるほどと、休むことなら任せてくれと、休みなら俺に任せろというふうに思ったので、ちょっとやることにしました。私毎日練習した記録をその日の大体夜の9時から10時ぐらいの間にツイッターでツイートしているんですね。今日このぐらい練習しましたとか、どんな曲を練習しましたとか、その中でその5分間休憩、これを何回取ったかっていう記録も取ることにしています。まあ平均すると1日5、6回ぐらい取れてるかなっていう感じです。5分間休憩の間はね、もうスマホとかも一切いじらずに、もう楽な姿勢で目を閉じる、で音も何も聞かないっていう状態で、それを何回か入れるってやつをやっています。うん、今のところ効果があったかどうかですね、正直わからないですわかんないんですけど、多分ね続けていけばこれねいいんじゃないかなって気がする。で、あとまあ5分間休んだと単純に集中力がちょっと回復したかなっていう気はちょっとします。なので、うん、続けます、これは続けていこうかなと思ってます。はい、そして次、7月8日、トータル練習時間900時間になりました、この日で。この時点で900時間ってことは、やっぱこっから結構だれたんですね、私は。ペースが落ちたんですねはい、まあしょうがない、この辺でした。で、ここから最近になりまして、2021年8月14日、初めて弓の毛替え、これしてきました、先日ですね。実は今まで弓の毛替えしたことなくって、工房、まあちょっと行ったところなんですけど、家の近くにある工房で初めてやってきました。まあこれはただそれだけっていう感じですね。はい、来月にね、発表会があるんで、それに備えて楽器もねいい状態にしておきたいなと思ったので行ってきました。そして最後、8月16日、これめちゃめちゃ最近なんですが、朝運動というものを開始しました。またさっきのね5分間休憩と同じで
ちょっとでもね、こう、まあ、誤解を恐れずに言うと楽に、楽して上達する術はないもんかというふうに考えまして、なんかこう、朝にある程度こう体を動かして、こう、なんだ、脳の血流量とかを増やしておくと、まあ、その日一日の集中力が増したりですとか、まあ、様々な、いい効果が得られるという記事を見まして、やるかということでやっております。とね、昨日、一昨日、その前ぐらいまでかな、踏み台昇降運動っていうんですか、ちょっとした台みたいなやつ、あれで、こう、上り下りみたいな朝やってます、30分間。でですね、まあ、それも良かったんですけど、ちょっとね、さらになんかこう、楽というか、楽しみつつできないかなと思って、今日届いたんですけど、リングフィットアドベンチャー買いました。リングフィットアドベンチャー知ってますか？任天堂スイッチのゲームなんですけど、こう、ゲームをしながら運動ができるやつなんですよ。ちなみに私、任天堂スイッチ持ってなかったんで、スイッチも買いました。はい。これ、明日から多分やろうかなって思ってます。はい。時系列順のイベントはこちらで以上です。それでは最後にその他、何点か、今ここで残しておきたい内容がありましたので、そちらについて話をします。全部で3つあって、1つ目が、練習内容の変化ですね。はい。前回800時間到達時点でも話したんですが、今私の中のバイオリン、私のバイオリン人生のですね、修行編に突入しておりまして、それまではね、まあ、結構こう、教本に沿って楽しく一曲一曲やっていくみたいな感じだったんですけど、まあ、先生と、協議をした結果、なんて言うんでしょうね、ある程度こう上達することを主眼に置いた練習に変えていきましょうという話になりまして、それはまあ、先生からご提案いただいて、まあ、私もじゃあそれでいきたいですというふうに伝えた結果そうなったんですけど、この曲をたくさんやるだけだとこうどうしてもね、できない、到達できないレベルがあるので、そこに到達するための練習、多少楽しさは犠牲になるものの、こう、まあ、いわゆる基礎練習ですね、基礎練習を徹底するという方向性になりまして、で、それ自体は継続しています。で、今あった変化としては、1日に練習する曲数をかなり絞りました。前までね、もう本当に、なんですよ、教本やってた頃とかは、1日の間に教本、今までやってきた曲とかも含めて全部ずーっとやってきて、そんで最後に今やってる曲みたいな、そう、10、20、30曲ぐらい1日にやっちゃうみたいなペースだったんですけど、今もそれ全くやめまして、今の練習メニューで言うと、まあ、朝、ボーイングからスタートします。右手だけの練習ですね。ボーイングをやって、ビブラート、音を揺らすやつやって、その後にスケール、音階をやって、その後にシュラディックですね。左手のこう運動みたいな練習。あれをやって、その後にカイザー。こちらもエチュード、練習曲集ですね。これを、まあ、1日、まあ、多くて3曲分ぐらい。今課題になっている曲、あと予習2曲ぐらいをやって、最後に白日をやるという感じにです。なのでまあ、曲っていう概念がちょっと難しいですけど、まあ、3、4曲になるかな。3、4曲だけを1日にやると。あとはもう全部基礎練習。まあ、その3、4曲の3曲も基礎練習なんですけど、もう基礎メインで1日にやる曲はもうかなり絞る。それから1曲に30分とか、そのぐらいかけてやるというメニューに変わりました。多分、いいです。多分これいい感じです。はい。それが変わってきたので、これは、今後も継続する予定でいます。はい。それから次のトピックに行くと、発表会まであと1ヶ月くらいになりました。9月にね、発表会があるんです。9月の何日だかちょっと忘れちゃったんですけど、確かあと1ヶ月くらいあります。あるんですが、ちょっと問題がありまして、私もちろんバイオリン始めてから今までの間で、人前で演奏したことはないんですよ。まあ当然ないです。次に出る発表会が初めてなんで、人前で弾いたことが一切なくて、まあ、強いて言えば、自分か、もしくは先生かですね。先生のレッスンの時に先生の前で弾く。もうこれを人前とは呼ばないと思うんですけど、だけなんですよ。で、それで発表会に突入すると、多分緊張しちゃうだろうなと思いまして、予定では、
例えば8月ぐらいからこう友人に協力してもらって、なんていうんだ、リハーサルのリハーサルじゃないけど、なんかそういう人の前で弾く練習っていうのをやろうって決めてたんです。それでちょっとずつこう緊張対策みたいなものを、万全ではないにせよ、多少はなるかなと思ってやるつもりでいましたが、現在8月18日1回もできてません。まあ原因はもちろんあれですね、コロナウイルスの影響で緊急事態宣言が出続けてると出続けてますよね、もう表現で言うと、まあ出続けてる地域に私住んでますので、ちょっとできてないです。友人と会ったりってことがねできてないんで、はい、当初8月いっぱいって予定だったんで、じゃあ8月終わって9月頭ぐらいからちょこちょこと、まあ1回かできたら2回ぐらいやりたいなって思っていたんですが、延長される見通し、もう決定したのかな、ちょっと終えてないですけどですね。なので厳しいちょっとぶっつけ本番みたいな感じになっちゃいそうですんごい怖いんですけど、なんとかね、なんとかやりたいんですよね。緊張対策、絶対緊張するんで、緊張したらこんな感じになるんだとかね、そういうのちょっとずつでも知っておきたいなって思ってます。うん、こればっかりしょうがないですけどね。苦肉の策として、配信ちょっとやろうかなって思ってます。多分 YouTube じゃないですけど、Twitch じゃねえや、あれはなんだ、ツイキャスか、ツイキャスとかでやってみようかなって思ったり思ってなかったり、します。ただね、配信の場合はね、人に来てもらうっていうのがまず難しいんで、これ聞いてる方よかったら聞きに来てください。Twitter でいろいろ出します、この日にやろうと思いますみたいな。なのでもし Twitter まだ見てないよって方がいらっしゃったら、ちょっとこれを気に見てください。なんかはやります。なんかは。緊張対策としてね、なんかはやろうかなって思ってます。はい。あと1ヶ月ですけどね。練習はもちろん頑張って、それから緊張対策、何かしら、と考えてやっていきたいと思ってます。これで次で最後ですね。コンクール。コンクールですよ。皆さん。コンクールって何か知ってますか？例のやつですよ、例の。コンクールね、出ようと思ってるんですよ、私。出ようと思ってるんですよ。マジです。冗談じゃなくて。本当に出ようと思ってます。で、なぜね、コンクール出るかっていう話なんですけど、まあ、9月にね、一度発表会があると。で、その後、しばらくまた何もないと。発表会多分、年一の割合であると思うんですけど、ちょっとまた、こう人前で弾く機会が1年後になってしまうなということがありまして、で、次の発表会では白日っていう曲を弾くんですけど、それ以降また別の曲1曲を取り組んでいくと思うんですけど、来年の発表会までまたそういう機会がないとなると、モチベーションのキープがきついなと思いまして、なんかいい方法はないかなと。なぜその曲、新しく白日以外の曲をやって、その曲をいつまで練習するかっていう問題がありまして、なんできるようになったら終わりにするとかでもいいんですけど、できるようにならないじゃないですか、それってってなんだろう、できるようになったの定義が難しいですよね。その極めようと思えば本当にいくらでもできちゃうと思うんで、でそれこそね、私みたいな初心者が一生懸命やっても、その極めるっていうのはちょっと無理って、まあなんだろう、現実的ではないと思うんですよね。それはもうちょっとこう、私自身のレベルが上がっていった上でいつかそういうところにたどり着けるかもしれないですけど、今の私が一生懸命練習してよし完璧だっていうレベルになるかって、それちょっとならないんで、どっかでこう区切りをつけなくちゃいけないと思ってます。でそれにあたって、まあ発表会が一個区切りになるんですけど、年1回しか区切りがないってなると飽きるなと思ったんですねそういうことで、白日は本当に、なんだろう、バイオリン関係なく大好きな曲で、結構長い間やってきたんですけど、それでも、やり始めたのが、あ、こういう時に便利だな、この振り返りがあると。600時間時点の時かな？いや、違う、まあ、そのぐらいかなので、今年の3月、4月、多分そのぐらいだと思うんですよ。うん、5月には行ってない。3月、4月ぐらいからスタートしてると。仮に3月だとして、
まあ、約半年。まあまあ、お腹いっぱいになりつつあるんですね。大好きな曲ですが。ってなるとね、来年の次の1年間全く同じ曲をずっと弾き続けるのは多分厳しいんですよ。なので、まあ、ちょっとね、長々話しちゃいましたが、そういったこう区切りの意味で、発表会以外に何か機会をと思ったら、まあ、コンクールがあるかなというふうに思いました。なんだろう。多くの人は、多くの人とか、まあ、一般的には、コンクールっていうと、こうね、まあ、レベルがもちろん高いんですよ。私も探したんですけど、そんなにね、低レベルなものはない。ないです。だいたいレベル高くて、で、まあ、なんて言うでしょう。まあ、今の私が出るのは早いというのが、ね、正常な判断だと思うんですけど、まあね、いいでしょうと、それはもう、なんだろう、それを言うとね、私の言い分としては、私も言い分がありますよ。私の言い分としては、うまくなったら例えば出ると。うまくなったら、コンクールに出てみて、チャレンジするというふうにした場合ですよ。うまくならないかもしれないじゃないですか。うまくなったらって、いつだよと。うまくならない可能性もあると。そうすると、まあ、一生じゃ出ないのかいっていうね、理屈になるかなって。私は思ったんですね、うん、それはね個人的にはちょっともったいないからと、せっかくねバイオリンっていういい楽器に出会えて、でその発表する機会の一つとしてコンクールっていうものがあるのに、それに挑戦せずに終わるのは一個ね、そのバイオリンの楽しみを、楽しみ方の一つ、これを失うことになるんじゃないかと。でそれはねちょっともったいないから、出ることが正義だと思ってるんですよ。出ることが正義で、出ないことは出なきゃダメってわけじゃないんですけど、せっかくね、楽しみ方の一つとしてあるんだから、やってもいいんじゃないかというふうに思って、やろうと思いました。で、これもすでに先生に相談済みで、なんか反対されたりするかなともちょっと思ったんですけど、あ、いいっすね、やりましょうみたいな感じで、割と、やってみましょうということになりまして、やります。でね、具体的にはね、まあ、ほぼ実は決まってるのがあります。ほぼこれに出ようっていうのがあるんですけど、ちょっと先で来年になるんですね。来年夏ぐらい開催なので、まあ、今年のエントリーってもうほとんど終わっちゃってて、次出られるのが来年にまあなってはしまうんですけど、で、まあ、今年開催されてて、来年もおそらく同じ時期にあるであろうというものを目標の一つに掲げて、ちょっと出ようと思ってます。だね、来年なくなっちゃうとかあるかもしれないんですけど、可能性としてはね、あると思うんですけど、まあ、何かしら出ます。うん。で、時期としては、まあ、多分来年、夏くらい、出ようかなと思ってます。はい。これはね、必ずやります。まあ、ね、なんでしょう。旅の恥は、書き捨てって言葉もありますし、まあ、使い方全然間違ってますけど、なんで今この言葉言ったんだろう。まあね、出るのはね、自由じゃないですか。出るのは自由、別に。誰で出ていいんで。でね、そんなね、レベル高いやつではないです。まあ、私からしたらレベル高いんですけど、一応ね、アマチュアの人が出られるってやつを、探しているので、なんだ、その、ガチガチの音大生とか、そういう人たちは出ないようなやつなんで、まあいいかなと。まあ、それしたってね、まあ、仮に来年だとしても、1年ちょっと、まあ、2年いかないぐらいの人は多分出ないと思うんですけど、それはね、いいんだよと。こんな、ね、それはもう周りの目を気にしてるようなもんじゃないですか。うん。気にする必要ないんで、それはもういいやって、出よっつって、やろうかなと思ってます。でね、曲もね、ほぼほぼ決まってるんですけど、ごめんなさい。クラシックの曲で、ほぼほぼ確定なんですけど、まだ確実じゃないんで、決まったら多分 Twitter とかその辺とかで言うかなって思ってます。はい。まあ、頑張ります。私は、まあ、今のところですけど、まだ具体的な決まり方はしてないんですけど、結構楽しみにしてたりします。コンクールとかもちろん人生を通して出たことがないので、それこそなんだろうな。中学校の部活の大会とか以来、ちなみに私バスケ部だったんですけど、中学校の大会でベンチを温めるって大事な仕事をしてたりしました。はい。なんで今この話したんだろう。まあいいや。はい。そうね、人生経験したことないことやるのって、まあ楽しいじゃないですか。なので楽しみにしたいなって思ってます。はい、今回は以上です。
最後までお聞きいただきましてありがとうございました。話題の中に何かが出てきましたが、ツイッターもやってもらうので、よかったらそちらもぜひチェックしてください。この振り返り系の動画もこれで5本目となりました。200時間ごとにやってるので、次回は累計練習時間が1200時間になった時にやろうかなと思っております。あと、そうですね、あ、で、累計練習時間500時間の時に、そのまとめ動画みたいのを1個作ったんですね。これもあの概要欄の方に貼っておきますが、1000時間なんで、また1個作ろうかなと思ってますが、がですよ、私ね、動画の編集がね、ほんとできないんですよ。まあ、あの、ギリギリね、あの500時間動画とか作りましたけど、そもそも編集ソフト持ってないんで、本当にね、ちょっと低クオリティ動画しか作れなくて、またね、頑張ろうかなって思ってるんですけど、もし動画の編集とかお手伝いいただける方がいらっしゃったらご連絡ください。あの、ツイッターの DM まで待ってます。まあ多分ね、なかなかね、そういう人いらっしゃらないと思うんで、自力で頑張りますけど、ちょっと時間かかっちゃうかなって思ってます。はい。はい。最後までご視聴いただきまして、ありがとうございました。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。